だがいくらお前が戦おうとも結局は無駄なことだ。絶望的な戦力差を覆すことはできない。まだだ。なぜだ。なぜそこまで固くなに抗う。ならさっさとあの面野郎を倒してこい。あいつに美人を操られるのはムカついて仕方ない。うん、分かってる。なあキュービ、俺はないつかおめえの中の憎しみもどうにかしてやりてえと思ってる。ん？人中力のみんなと美獣たち、そんであいつと約束したからな。約束は絶対に守る。まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の人道だ。そうだ、それがお前だ。お前のざれ事には付き合ってられん。そこでやられるわけにはいかねえんだろう。分かってる。だからなんか方法がないか考えてんだろうが。ふん、相変わらず諦めを知らねえ目してやがる。まあ見てろよ、なんとかしてみせっからさ。力を貸してほしけりゃそうしてやらんこともないぞ、ナルト。力貸してくれんのは嬉しいけどよ、その前にきちんと言っておかなきゃなんねえ。向こうのマダラの時はサンキューな、力をくれて。あれ助かった。礼なんかするな、気持ち悪い。あれはマダラよりお前の方がマシだと思ってそうしただけだ。そもそもこの檻のせいでチャクラをやれたのはスズメの涙ほどだろう。今回はお前の戦いをもう少し見てみたくなっただけだ。そう、暇つぶしだ。お礼したのになんで怒ってんだってばよ。その目つきは治らなくても、まずそういうとこ直していかねえから。いつまで経ってもお前とわしのチャクラをくっつけろ。まさかまたチャクラの綱引きかよ。バカ、今回はやらなくていいんだよ。ま、こっちは暇だからな、また綱引きやってもいいんだ。力を貸しやがれ。お前は弱いな小僧。感謝するんだな、このわしに。さあ誰を殺したい。もうてめえは出てくんな。わしを怒らせたな、ナルト。おめえを悪いようにはしねえから。少しの間待っててくれ。美獣と一緒にいることが不幸せだと勝手に思い込むんじゃねえよ。本心では俺のこと認めてねえんだ。秘密ねならな。けどナルトは違う。あいつは認めた優秀な生徒だ。一途で、そのくせに不器用だ。あいつはもう人の心の苦しみを知っている。
現実目じゃない。あいつはこの葉隠れの里の渦巻きナルトだ。今はもう化け狐じゃねえ。おめえはこの葉隠れの俺とコンビのクラマだ。どこ？さあ行こうぜ。九尾の力を。戦闘開始。おい、you
わしが力を貸せるのはここまでだ。ナルト、あとはお前が。わかった。あいつはこの手でぶん殴らねえと気が済まねえ。戦闘開始。チャクラを使い果たしたか。この勝負、俺の勝ちだ。チャクラがなくなったのか。俺の拳にはいろんな名前といろんな思いがいっぱい詰まってっから、痛えぞ。ナルト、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 